じゃあ今日はなんと7月4日独立記念日です。そしてパーン、そうなんですよ、今日はリブのいよいよ納品です。アドバンスの小関くんが今日もあの大量納品のために来てくるんですよ。よー超やばいって感じなん。いやーおやばやばやば、おいやー先生、ダグボーイがダグボーイがダグボーイがイエーイイエーイやばい、ダグボーイがダグボーイを連れてきた。これもうまさしくもうリアルとダグボーイですよ。今日もたくさんの納品があります。やばい、今日はね、前橋37度なんですよ。この37度の時にこのスノーボードを納品するというこのめちゃくちゃ暑いツアー、いきます。今年3年目いけ、わっわっ、来ました、来たよ、入ってます。やばいですね、やばいめちゃくちゃ重いですよ。重いですか。隼人、手伝ってライダーの隼人も今日も多分来ましたということで、運びましょう。いいですか、よろしくお願いします。ダグボーイ来た、リアルタップゴーイングライフゴーイってあるもん。やばい、超重い、やばい。頑張れマジで重いって、やばい、これ熱い、重いよ、頑張れ。知ってる？俺ダグボーイが主に生き返ってんだよ。どういうことだ？俺は3オーバーダグボーイだから、3オーバーダグボーイについて、3オーバーダグボーイは実はコーティー君だったっていう。やばいやばい。ダグボーイ、あ、まだ全動じゃないの？なんですよ。そういうことだよ、はい、だからリアルダグボーイです。じゃあ俺もダグボーイで編集する。ダグボーイ、いやーいやーダグボーイ、いやーということで、今日はダグボーイが、まあ、本当にリアルダグボーイ、ダグボーイいただきました。まさしく僕らは3オブダグボーイということで、まあ、一発目のリブ納品さん始めます。イエス、すごくないか、もうほらダグボーイと一緒じゃん、これ見える、ロゴ見える、リブ小関も入ってるわけじゃん。でもさ俺さ老眼で見えないで、これだけじゃ見えないから、ちょっとあの眼鏡がやっぱブシャンって書いて、よし、いきなりこのロックスターのリアルみたいな、こういう感じで偽物ということで、ダグボーイいきますよ。いいですか、小関いきましょう。まあ、とりあえずまあこれ前半戦ですよね。とりあえずこれ今回前半戦です。さあ行くぞ。このシーズンはやっぱりめちゃくちゃオーダーが多いから前半戦なんですよ。っていうか、まあ、一番初めにこのね、3オブダーバン入ったじゃん。3オブバルバンが入った後3オブダーゴーイが暴動してきてるんです。やばくないですか。ということで、ということでまず一発目開けたいと思います。よし、コスミ君よろしくお願いします。いやマジで重い。いや一発目、よし、いけせーの、一発目ドン。このさ、一発目にこうジェイミーが入って、僕としては運がいいよね、これね、最高だよね。ジェイミー、バーン、ジェイミー行きました。ジェイミー並べちゃいます、バーボーン。やばー、150ジェイミー初めてじゃないですか、今。初めてです。ね、やばくない、ジェイミー、バーン、ジェイミー。そしてまたジェイミー、ガーン、こう、ジェイミーが入りました、ジェイミーが入りました、ジェイミーが入りました。やばー、やっぱりさ、ほんちゃんかっこいいな。ふぅほぅほぅ、イエー、もう結構みんななんかいい感じで、この、ほら、クラフトマン世界パッと押して、やばいこれ。選んできました。あれだ、サラス、やばいな。ジェイミー、ドカーン。一箱フルジェイミー。こんなにキャンバスするのにみんな分かってないんだよ。大変なんだから。手が入るわ。ね、もうこのこれはもうね、ガラでのもうノリで乗ってます。じゃこれ次200円です。じゃじゃーん、じゃーん。なんだってこれ37の日にこんだけ納品するんですね。せーの、パン。うわ。出ました、ゴーレオンか。これはもうね、C2 で超いいんですよ。やばいな。こんちゃんやっぱかっこいいな、これやばいね、これね。わっ、分かった、ほらハートボーイズ入ってる。
見てこれ。これはザボーイズ。ザボーイズ。やばいよね。やばいこれ。ザボーイズ。やばいよこれ。ゴールデンオルカでハートボーイズなんて超やばくない？すごいよもう。日本しかない。やばー。見て見て見て、やば。ゴールデンこれなかなかないんで、これ。これがこんなにボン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 って言ってます。あ。そうなんだよね、1本だけね、残したかったんですよ。1本だけ、1本だけあったんです、これが。この間ね、瓶の乗り遅れちゃったんですよ。乗れないね、これ乗れないですよ。たまにいるじゃない、飛行機乗り遅れですよ、あの人。だから、1本だけあるんですよ。せーの、バッ！フリーで、フリー。フリースプリット。もうこれ、スクレーパーも入った。じゃじゃーん！フリースプリット、ブガー！よっブラックショー、やばい、これなんか走るよ。出ました、彼がいないけど、もう超いいボールだ。ハイパー、そいつはハイパー。うわー、わかる、これこのマーク、わかる、これね、わかる。これこのマークいるらしいよ、わーっと。わかるだろ、これね、グルー一番初めのこれ、シュレットライン、これが乗っかってる。いややばいね、これね、こういうのやっぱりやばいよね、こういうの分かってほしいよね、みんな。ハイパーオンパレード、ハイパー。うわ、出ました、サムシングヌーだ。こんなね、こんな乗る人、なかなかいないからね。やばいよ、これガンガンいっちゃうから、ちょっとバーッて。先生さ、このウィークって結構暑いんだよね。え、小杉も大変だと思うんだけど、結構このウィークって暑いですよね。めっちゃ暑いんだけど、ここら辺の汗やばい。だけどさ、これ被ってみんなで滑ったら超面白くない。でー、いくよ、せーの、でー、やばい、オルカ、ニューオルカ。わかる、このオルカもシェイプが変わったんだ。このオルカ乗ると前のオルカが欲しくなって、前のオルカ乗ると出てこないんですよ。これね、もう悪魔の戦略なんでね、もうリブテックの悪魔の戦略。オルカを塗るとオルカが欲しくなっちゃうんだよ。53でしょ、56、やばいね。なんかやっぱモンちゃんが全然かっこいいね、やばっ。そして56で、56、また56、そして59、やばい、59、62のオルカなんかほとんど日本に入んないんだから、やばいんだから、これ超やばい。でも本当にテール日本でこれキャンバーがずれてるから、めちゃくちゃ乗りやすいし、これはやばい、超やばい、超もう最高。いくよ、せーの、バーバー、出ました、ショートライド、ナインティテン、ショートライ、イエーイ、いいね、超スケートライド、いやー、ショートライド、あー、そしてまたオルカ、53、また53、やばい、あー、やばい、やばい、初見、やばい、初見、見て、出ました、ニューシグナス、これになってて、なかったですね、ニューシグナス、やばい、ほら、やばいよ、超、なんか、心持ち、なんか線がまっすぐになってる。カーブの線がまっすぐになってる。やばいね。いや、この色もいいけど、もともとの色もいいし、やばいよこれ。シグナス、ふぅ、またシグナス、高いんだから、高いんだよこのこと。シャイアンもこんないっぱい、やばい、また来た、シグナスがありました、ドカーンと。シグナス、これ今までのシグナスで、これ新しいシグナス、両方いいからね。どっちが欲しい、うん、困っちゃう、どっちも欲しい。相変わらず重いな、箱が。せーの、バンバン、うわうわ、出ました、グレムリン。これ本邦初公開144で、やばいこれ。出てこい、乗った方がいいよ、絶対絶対もう絶対超面白いんだ、絶対乗った方がいい、これ絶対。もうやばいってこれ、見てこの長さの、これこの長さのグレムリン、おまけにこの色、かっこよくない？44あたんだって、えおぉ、いいねこれ、やばいよ、ほんとだよ。何そのっけ、ね、こっちのこれ調子いいよ、これやばいよ、ね、なんでなんで小杉行くのって、へーって言って俺やってこいよ。俺嘘言ってるみたいじゃん、もう超かっこいい、これは。なになに、もう全然でもう超リアルだから。だってこんな誰も見たことないんだよ、小杉行くのって今回初めてだから。やばいよ、ほら軽い、やばっ。して出ました、はい、これプロチョイスの方だね、これね、プロチョイス、軽っ。こんな感じだ、小杉行くのってこれ軽いっすよ、ほら48、こう見て、こんないっぱいんだよ、イエーイ、58、これ、あ、これとか俺乗ったんだ、あれ、なんか柔らかく感じる、なんかしなやかになった感じがする、そうか、熱いから、あ、そうか、熱いから、熱いんだよ。バンクドカントリー、バンクドカントリーでしょ。そしていきます、まだいきます、まだいきます、せーの、バーン、うわー、またおるか、JJ のスターやばいんだから、これ知らないよ俺。うわー、出ました、やばい、エイペックス、復活のエイペックスですよ、
ね、鳴りをするで、ヒッパクスの復活の復活のエイペックスはここに、ね、3D マザーが入ってる。もう新エイペックスだからね。これやばいよね。超色もすごいね、うん、これ絶対面白そう。もうどうすんのこれ、父さん。やばい、高級感がちょっとね、すごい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 。ティムさん、アシムチーム、ユーエーシみたいな。56すごい、こんなにいっぱい入って大丈夫か。59やばいね、これあれ軽っ。マジかよ、ふやで持ってんのこれ。やばい、高級だよ、やばいよ、超やばいよ、なる、やばい。持ってみて明るい。ねそれ赤いじゃないか、赤いじゃないか、赤い言うとね、これ重いみたいじゃないですか。これ行くぞ、軽いですね。ほら、もう本当に高級ですよ、高級ですよ、高級ですよ、いいんですか、高級で、こんな格好いいんですか、みたいな、どんな感じだ。あー、また口だった、よっ、よっ、うわー、うわー、うわー、ロケット、ロケット、イエーイ。おまけに、はい、ティムさん、ロケット、ティムロケット、ここに、こうなら、いいですね。クヤコ、こうなってる、5.75ね、5.75だからね、61うわー、なかなかないね、これね。せー、なんだ、せーの、バカン。うわー、またおるか、イエーイ。やっぱね、おるかあってだからね、単発よ。そんなオルカなかなか出ないんだから。うわちっちゃ。うんよ。もうこれねオルカ女子増えまくりだよこれ。だってさ乗ったでしょあのオルカの浮き具合全然違ったじゃん。今までとやばいよね。47。もうねサイズ選びたい放題のオルカだよこれ。見てどれでもいいっすよみたいな。いつも乗れますね。乗れちゃう。今度オルカ女子じゃなくてキッズ。オルキッズ。オルキッズ。随分贅沢なキッズなんですよね。父ちゃん金持ちだと俺キッズできないこれ。怖いこれ。こんなん乗ったらかっこいいよね。バーン。うわ出ました、やば。ダイナソード、これもうやばいじゃん、マイクパイロ。やばくないこれ。こんなキッズは本当にやばい。もうねマイクパイロキッズでこれ。これ超かっこいいじゃん。これ生意気だよね。これ超生意気。名前キッズ。やばい、マイクパイロ。やば。これはね、持ってた方がいいよ。オタクんちの子供すぐ大きくなっちゃうんだから、こんなね、いい時なかなかないよ。これ買っとけばいいよ、この絶対。こんな一本です。これはやばいね。これはやばい。こんなキッズのってやばいよね。ダイナソードオルカキッズ。やばいやばい。これやばいよ。バーン。うわー、トレーナー。出ました、トレーナー。トレーナー。やばい。61Y。 いやこれやばいね。 61Y だね。このキチガサイズ最高でしょ。やばいでしょ。うわっ出ました、スカンケ。大きいんだよスカンケ。これまずこれ C2 でしょ。これ C2 があるでしょ。 C2 スカンケでしょ。なかなか入ってこないんだからこれ。これまけに6号で69で出ました。キャンバー70ウルトラワイド。ウルトラワイド違うでしょ、見てみて、出てくるんだよ、ほら色の違い見てあげて。ウルトラワイド、こんなの入ってこないから。あ、もうラストになっちゃった。だってね、でもこれ半分ぐらいなんだから。イメージの1段、こっちは2回できる。せーの、バカッ。やっし、うわー、リグ、去年まではさ、C3 だったんだけどさ、来年からキャンバーなんだから。10時に乗ってるじゃん。やばいよ、もうすごいね。そしてまた見て、こんな感じ。ダイナソーじゃない、大人だよ。大人だよこれ、やばいよ大人。はい、父ちゃん母ちゃん、父ちゃん母ちゃん、じゃあ父ちゃん子供。いやレベルが、いや高級、いいサイズだね。そうだ、父ちゃん子供。高級ワイドだよこれ。ワイドだよ。お、そしてまたジェイミーが最後。やばくない？60ワイドのジェイミーなんてさ、 6D ワイドのダイナモ、誰が乗るか決まってんじゃないですか。もうこんなの、うん、やばい。ということで、まず第1弾入ったんですよ。ホディン今がこれ入ったわけ入ってないです。ってことはまだこれができるんです、はい、これできるんです。これまた第2弾のこの納品祭ができるんです、はいはい。
独立記念日の第1弾としてはこれジェイミーから入ったやつだ。ジェイミーから入ってオルカマスリが入って、その後にこれダイナモが入って、これダイナソードが入って、もうヤバくなかった。ただ第2弾ではこのダークボーイと、この子ダークボーイ、ダークボーイか、私はみんなこれ被るんですよ。そしてほら見てこれ、これ髪の袋が2色だと思ったでしょ。違うんだから、みんなこれパープなんだよ。ということで第1弾ありがとうございます。シャーン。ということで今回入ったのはこのリブ、まあ、これ一部ですからね。こっからどんどんいきますか。ということでこの今シーズン最高の暑さの中の 37.5 度の後参りまして、まず第1弾目入りました。ということで皆さん見たい人はどんどん来てください。今だったら全部見れますからね。ということでよろしくお願いします。やばい、いきます。